さあさあ乗ってきましたよ。ナンバーまで来ましたけど、まず先に行っちゃいましょう。この二扉車ってすごいですね。ロングシートやからくっそなっかい、ね、おもろいなって言っとったら着きましたよ。大阪ナンバーじゃない、南海ナンバー駅ってことは、ここはね、何て言うかって、ね、我々ターミナルを襲ってる人間の聖地ですからね。ねえ、ここは何せ、何線あるんやったっけ、めっちゃあるでしょ聖地って言っといて、そのあたり調べてないんかって言われそうですけど、9面8線か、9面8線でっかいよね。この青い方が南海線で、肩魚線、何これ、あ、そう、蚊だな、そう、蚊にも行きたいんやけどね。この前カブト駅って言ったでしょ、同じ感じでね、蚊ですからね、また茶番やりたいなっていうのはあるんですけどね、今日はちょっとね、茶番やる余裕がないというか、そっちまで回っとれないんですよね。課題って帰ってくるのはいいんですけど、課題の方に行くのはいいんでしょう。カブトに寄れないんですよね。で、こっちが高野線。高野線は、高野線にもいろんな、すごいですね。ターミナルとかで、もう、ひきなし電話して出てくるし。今日の線北の列車が来てますね。これ線北の電車じゃないですか。あら、痛々しいラッピングしてあるっていうか、そうだ、こっちに来たらこれが走ってんだ、すごいですね。ちょうどたまたまこの前北西線で買ったクリアファイルに書いてあった子ですよね、泉香美ちゃん。そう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 、まさかこんな感じで、そっか、来ることになると思ってなかった、そうだそうだ、仙北から乗り入れてきてますからね。こんな車両、いや、これ見ると北西線の方は、まだまだおとなしい感じがありますよね。ど派手にやっとるよな。でもこの辺りはね、普通に可愛いキャラクターなりになってますからね、なるほど、そうきたか、オタクどもは端っこ乗っとき、どうせお前ら先頭車両に乗って全面展望とか取って取り手ってやるんだろうっていうね。ああ、なるほどなるほどなるほど、そういうわけではないかもしれんけど、多分仙北の方に行ったらまだグッズが売っとって、まあ、ただ売っとるグッズが多分北西線のと一緒のやつですからあれですけど、やっぱ西のターミナルが、天王寺もこんな構造ですよね。何これ、確定コンボ。まだ見える人があるのこれ。河内長野の保育所もあるんや。一回は河内長野の保育っていうのも手ですけどね。仙北で仙北、押しますね、ゴリッゴリ仙北に押しますね。とか南城平成な、これ長いな、あ、こんなところにもう一丁ターミナルあるんだ、すげえ広いな。あれ、こっちはと古めかしいホームがあると思ったら、めっちゃホームドアついて、いや、なんかインパクトあるな。しかしこれ、戦争のインパクト強えな。電車ならではね、でもナノゲージの電車ちっちゃいですからね、ここまで乗ると晴れなことができませんから。
側だけ見とけばね、普通にかっこいい電車なんですけどね。でそっか、こっちは普通列車しか来やんから扉の数とかね、扉の位置が固定できるで、これでホームドアをつけたんですよね。向こう側は多分降車専用なのかな。へえ、なんかすごい、一つ扉開けるとすごい奥は歴史感を感じる感じですけど、そこに悩むのが、河内長野行こうと思ったら何かで行った方が早いんですかね、それともやっぱし近鉄の方が早いかな。近鉄やったら河内長野準急できるやろ。あれはあそこ特急停車駅やったよな、南海。じゃあ普通に南海で行った方がやっぱ早いかな。また河内長野のあのマグロ屋さん行きたいですからね。毎回行くたびにマグロじゃないアナゴやら何やらかんや買ってますけど、さあということで、さあ塩見橋かな。この辺りとかもすごく歴史感ありますよね。そう南海そば、かやくご飯ね、名古屋に行った瞬間に全く通じませんからね、かやくご飯。あれ四日市やとかやくご飯通じるんやけど、なんででしょうね。ただ一つ言えることは、かやくご飯とかかしわ飯とかね、かしわ飯はでも九州とかでも使うかね、ハイカラとかにしても、ここもハイカラちゃうん、はかけになっとるな。かけそば200円安いや、安いな。ちょっとかけそば入れとこうかな。コロッケうどんって何、ちょっと気になるけど。コロッケうどんって何か書いてあった。チーうどん、あ、すいません、はい、だ食べてきました。南海そば食べてきたんですけど、面白いですね。コロッケそば美味しかった。過ぎるまでスープがガツリ飲んでやりましたけど、この通りの感じでもいいですけどね。安いし、あれ300円ね、安いね。いや、美味しくいただきました。よっしゃ、いいですね。いろいろ店も入っとるし、駅中もやっぱ充実してますね。どんなのがあるの、まあまあ無難な知らずでやったな。よし、じゃあね、さあしっかりね、塩見橋線も乗ってきましたし、改札出て、ただちょっと密を避けないといけませんからね。こっから先はね、3密危険地帯ですからね。よし、あ、かわいい、あれがあんなん出るんや。あ、わかった、いつもあれや、 IC カード使っとるでや。今日はね、やっぱ塩見橋でお金を落とさないといけませんからね。ね、あのどれぐらい それで違いがあるのかわかりませんけど、なんか気分的なもんで塩見橋でね、ちゃんとお金を落としていくと、なんか店の駅の売り上げになってる感があるじゃないですか。実際あれなんかもそういう計算らしいですもんね、あの営業係数とかね。そうこれ でかい駅が、主線として通っているところの線路が、圧倒的に採算性がいい計算になるっていうね。さあ JTB とかもあるし、まあ、ここからこの南海から近鉄にかけてはね、もう難波のど真ん中ですからね。ここはちょっとでなるべく3密を避けていかないといけませんから、ここが一番危険地帯でね。そう